皆さんこんにちは。タイ1週間ニュースの時間です。このコーナーでは僕ゆうたがタイで起きた1週間のニュースを独断と偏見で選びまとめてお伝えしています。今回は9月5日から9月11日までのニュースです。今週はタイ国鉄キハ183系車両を獲得、最強の虫除けクリーム、そしてタイの元首相エリザベス女王を追悼の3つです。それでは最初のニュースいってみましょう。まずは9月6日マティションオンラインから、ウォチョンキハ183ディーセオランプラプアガスダイブンプロフォトレンパプンヘタンルドゥガントンティアドラホムニー。タイ国鉄が日本のキハ183系車両を獲得。9月6日タイ国鉄責任者のネル・マニーパン氏はキハ183系車両17両を JR 北海道から無料で獲得したことを発表しました。この列車2016年まで特急オホーツク号として JR 北海道で活躍していたそうで、タイに輸送されてからすでにタイのレール幅に合うよう車輪の間隔を直したり塗装の塗り直しをしたりと改造や修理が進んでいます。今年の10月には観光用に使用し始め、本格的な運用は来年末になるとのことです。日本で使われた後引退した車両を回収して再び運行させるということがこれまでにタイの隣国ミャンマーでも行われてきました。最近トレ鉄が話題になっていますけど、日本で撮影し損なった車両はタイに来て撮影すればいいのにと一瞬思ったんですが、聞くとこによるとマナーの悪い撮り鉄もいるそうなので、やっぱり来なくていいです。実は僕日本の鉄道が大好きで、一時帰国した時にはいつも新幹線や特急に乗ることを楽しみにしています。この前帰った時は小学校5年生の時だったんですけど、出雲市の一畑電車で体験運転をしたこともあります。ここ4年間はコロナや入試でなかなか帰国できていませんが、引退した日本の鉄道がタイで乗れることになってとても嬉しいです。もし予定があって運行情報などを手に入れることができたら乗りに行ってメイン動画に上げたいと思います。それでは次のニュースです。こちらは9月9日 ANN ニュースから、日本の企業が開発最強の蚊よけクリームがタイで販売開始。タイでは蚊による感染症患者が年間約10万人と後を絶ちません。最近タイでは定期的に蚊よけの煙を出す機械サーマルフォックジェネレーターを使用していますが、その効果は 100% ではありません。そこで花王が開発したビオレガードモスブロックセーラムという虫除けクリーム、オイルの効果で蚊が肌に止まっても刺すことなく飛び立っていくそうです。タイに住んでて一番嫌なことの一つって蚊に刺されることだと思うんですね。蚊が媒体の感染症の一つデング熱には世界中で年間3億9000万もの人々が感染しています。僕も勉強中に刺されて集中できなかったり、寝てる時に刺されて起きちゃったりととても迷惑を被っています。こちらのクリームとても画期的で、僕もぜひ使って効果を試したいです。1本約69バーツで販売しています。ちなみに今日薬局に行ってみたんですけど、ありませんでした。今年の6月から販売されているということなので、バンコク都内だったらねあるはずなので、皆さんもぜひ探してみてください。それでは最後のニュースです。こちらは9月9日バシャシャトラキから、クイーンエリザベス様のコートアビシッウェシャーシーはアディナヨロムアライ、エリザベス女王死去タイ元首相が追悼。イギリスのエリザベス女王が9月8日に96歳で死去しました。このことを受けタイ元首相のアビシッ・ウェチャー氏は、女王様の死去に深くお悔やみ申し上げます。彼女が在位していた70年間、
イギリスの象徴としてだけでなく、国民に対して誠意を欠かさず、強いリーダーシップを持って、世界中の人々のお手本として活躍してきたことを大変尊敬しています。と述べています。在位期間が70年というのは、タイの一つ前の国王、ラマ9世と同じくらいです。彼女はとてもオープンで、イギリスで王族が身近な存在になるよう努力してきた方でもあります。イギリスでは第71代首相の鉄の女と称されたマーガレット・サッチャー氏や、新しく首相に選出されたリズ・トラス氏など、とても強くリーダーシップがある強い女性が多いイメージです。現在イギリスでは喪に服すため、僕の好きなプレミアリーグも一時中断されています。イギリス国民に心からお悔やみ申し上げます。今回のニュースは以上です。ご視聴いただきありがとうございました。